お待たせいたしました。静岡行き発車いたします。ドアを閉めます。ご注意ください。次は富士川に停まります。みんな大学からつけたでしょ、言うからさ、わかんないけど。ツイッターやらもインスタ見てたらいい。これも BTS 違う。確か BTS。